い、皆さんこんにちは、タートルです。今回はですね、毛穴の黒ずみについてお話ししようと思います。まあ、このね、最後まで動画読んでもらうと、毛穴の黒ずみが必ず2ヶ月もあればなくなります。タートルもね、実際、まあ、男性ですけども肌結構気にしてまして、で、この鼻の毛穴の黒ずみにね、めちゃめちゃ悩んでました。というのも、結構日に当たることが多くてですね、やはりこの鼻のね、角栓に溜まってる油がやはり日光によって多分黒ずむんだと思うんですけども、そこをね、やっぱり爪で出したりとか、あとは毛穴のこれね、毛抜き、これでこうチョンって抜いたりとかね、結構タートルやってました。そしたらなんと、抜いたところ全部穴が開いてしまって、また数ヶ月したらね、まあ、必ずね、そこに埋まってます。だからこれ何度やってもね、この鼻の黒ずみってなくなんないのかなって悩んでたんですけども、その時出会ったのがでーん、これこのね、アロエ 98% のこのジェルを風呂上がりとか乾いた時とか朝とか塗り出したらですね、見事に1ヶ月ぐらいもしたら、抜いた毛穴がポンと埋まるようになってきました。で、やっぱりね、いろいろ鼻の綺麗な女性とかに、なんでそんな毛穴がないんですかとか、メイクとかもちゃんと乗っかってるんで、なんでそんなに鼻が綺麗な状態で保てれてるんですかっていうのを聞いたりすると、風呂上がりにビタミン C を塗るとか、炭酸水で毛穴を締めるとか、いろいろ聞いたんですけども、結果的に潤いだよっていうことを、まあ、やっぱり分かりまして、で、いろいろ調べてたら、まあ、このね、ラミン。あとでね、説明欄にリンク貼っとこうと思うんですけども、3個で1500円ぐらいで、これ1個でね、めちゃめちゃ持ちます。今、タートルは2ヶ月ぐらい使ってるけど、マジ全然減ってない。だから多分下手したら1個で半年とか余裕で持つかもしんない。で、めちゃめちゃ安いし、で、めちゃめちゃ肌タートル弱いんですけど、痒くなんないし、これマジでね、おすすめです。で、結果的になんでね、こんなね、やっちゃったのかっていうと、いろいろまあタートル使ってまして、まあ、このね、毛穴パック。もう使ったことありますし、で、このね、角質、この鼻の角栓ポロポロ落とすやつ、これとか、あとは、このね、泥みたいなやつ、これとか、いろいろ使ったんですけども、これ全部使っても、ポロポロっと落ちるんだけど、結果的にまた角栓ができて、黒くなってます。もう3日ぐらいしたらね、黒くなってます。で、これなんでなくならないのかって、こう、やっぱり鼻の綺麗な人とかね、絶対ないし、毛穴全然ないし、黒ずみないし、なんでそんなつるんとした赤ちゃんみたいな鼻してんのかな、そうなれないのかなってめちゃめちゃ悩んだんですけども、で、これを使い出して、多分肌にすごい潤いが持てたんだなと思うんですけども、毛穴のね、その角栓、これでチョンって抜いたりとか、爪で試しにチュッて出したりとか、あとはこのね、このビオレのパックを使ったりとかしたら、見事に角栓が全部、今まで穴になってたのが、全部閉まってました。ほんで、そっからだから、使い続けてるんですけども、角栓が閉まってるなってことが分かって、徐々にね、角栓の黒いのが減ってきて、今もうね、初め出した前と比べると、3分の1ぐらいしかもう残ってないです。もうほぼほぼ多分1ヶ月ぐらい後したら、黒ずみのね、角栓多分全部なくなるんだろうなと思っております。なんで男性も女性もね、やはり鼻とか肌って綺麗な人の方が絶対モテますし、特に女性はよくおでことか鼻の周りってメイクしない人もやっぱり多いと思うんですよね。というのも、こういう風に笑った時とか、ここの鼻にシワがいた時って、メイクが熱いとですね、こう余計に熱く見えちゃうんですよね、メイクがね。シワシワって寄っちゃうから。で、あとは、鼻が綺麗じゃない人ってしっかり乗ってないんで、こう浮いた感じになって、この人化粧熱いな、薄いかもしれないけど熱いなっていう風に見られてしまって、男性からちょっとね、こう、ああ、避けられちゃうんですよね。多分ノーメイクとギャップはすごいんだろうなっていう感じで避けられちゃうんですよね。でも鼻が綺麗な女性って絶対ね、持ってちゃうんですよね。もうタートルめちゃめちゃ鼻見ちゃうし、もう自分も鼻が気になってるんで、めちゃめちゃ女性の鼻見てしまって、あ、この人どうやってこの鼻の綺麗さを保ってんのかなとか、あ、この子めちゃめちゃ鼻浮いてるけど、保湿足りないんかなとか超考えてしまうんですけども、このね、今回このラミン、これマジ安いし、マジおすすめ。説明欄に貼っときますんで、よかったら見てください。男性も女性もね、絶対おすすめ。まあ男性はね、多分何もしてない人多いと思うんだけど、やっぱり男性も鼻が綺麗な人の方が絶対モテますんで、やっぱいろんな場所までね、こう気が回せてるんだなっていう、まあいいように思われてしまうんで、爪とかね、穴のにしても。なのでぜひね、男性も綺麗に保ってみてください。そして女性は、お風呂上がりいろいろ化粧水とかいろいろまあ塗るものがあると思うんですけども、まあ順番はね、タートルわからないんですけども、これをね、使って、拭き取った後に、まあ保湿とかしてもいいかもしれないですし、これをね、一回使ってみてください。マジですごい。もうこのね、いつも日光に当たってるタートルが、めちゃめちゃ潤って、鼻の角栓が
抜いても締まってきたんで、あんまり日光に当たってない女性なんか多分絶対すぐにね効果感じると思います。ということで今回鼻の角栓を埋める方法、あとは鼻の黒ずみを治す方法ということで紹介させてもらいました。マジでねこれ効果実感絶対ありますんで、やってみてもらえたらと思います。またタートルのねこの美容系ということで攻めていこうと思います。肌とか毛穴とかこういったトレーニングじゃないことも攻めていこうと思います。ぜひ参考にしてもらえたらと思います。これよかったらねコメントもください。そして毛穴がね実感感じた人はコメントもらえたらめちゃめちゃ嬉しいです。絶対実感あると思いますんで、またよかったら参考にしてください。今日もご視聴ありがとうございました。